通常とは異なるチャイム音が聞こえたのなら出てはいけない。通常とは異なるチャイム音は世界各地で報告されている異常現象であり、日本での報告も多くある。証言によってどのような音であったのかは異なるが、一様に不快であったという言葉のみが共通している。なぜそれがチャイム音であると分かったのかは判明しておらず、意図的な遭遇に成功していないために調査は難航している。インターホンや覗き穴から外を見ると日系人と思われる人物が覗いているが、なぜか上下が逆さまである。その男は常に笑顔であり、あなたでしたかという旨の言語を話している。現状それ以上の異常は報告されていないが、遭遇者は強いトラウマを持ち、通常のチャイム音すら過度に恐れるようになってしまっている。